車します。お頼みください。次は広尾駅前、広尾駅前、広尾橋でございます。普通の少ない2大小内視鏡検査、各検診、医療クリニック、内科、小児はこちらがメインです。地下鉄日比谷線ご利用の方はお乗り換えです。お車の時は発車します。お頼みください。車掌。次は日赤医療センター下、日赤医療センター下、疲労関係中学高等学校前でございます。お客様にお願いいたします。発生時の喫煙はご遠慮ください。また、タバコのポイ捨ては近隣の方のご迷惑になりますのでおやめください。次は日赤医療センター下でございます。
ださい。